今回ご紹介するのはオーデマ・ピゲの手巻き時計です。1960年代に製造されたヴィンテージコレクション、シンプルイズベストを体現したオーデマ流の人気ドレスウォッチです。本品は 18KWG 金木ケースを採用。コートとジネーブ仕上げが美しい超薄型手巻きキャリバー搭載モデルです。文字盤はシルバーカラー、アップライトバーインデックスにスマートなペンシルハンドの組み合わせ、無駄な装飾を省いたシンプルさが風格を漂わせる洗練された風貌デザインです。 18KWG 金木ケースはスナップバックの存在感を示す超薄型ラウンドフォルム、ケースバックにはホールマークも確認できます。バンドは社外製のレザーストラップを装着しています。美しく腕元をスタイリッシュに飾る最高級のタイムピース、気品と風格が漂い所有する誇りと喜びを感じる至高の一品です。コンディション、文字盤、ダイヤル、シミ、汚れ、剥がれなどの経年変化が認められます。文字のかすれ消えはありません。針、インデックスはやや劣化しています。ケース、裏蓋、しれ、小傷、汚れが認められます。裏蓋は開け傷が見られます。刻印は鮮明です。大きなへこみなどもありません。風貌、しれ、小傷、線傷が認められます。日常視認性は十分に確保されています。ベルト、社外製です。使用感がありますがすぐに装着可能です。尾状は SS です。操作方法、リューズでゼンマイを巻き上げます。引いて回すと針が動いて時刻調整ができます。日差は24時間の実測で60秒以内に収まっています。実装時は多少の姿勢差はあるかと思います。ラグ幅は17mm、ケース径は約 33mm、 リューズ含まず縦ラグからラグまで約 38mm、 厚さ風防含む約 7mm です。時計の外観コンディションや精度など詳細は概要欄にリンクを貼っていますのでぜひご覧ください。またお気に召しましたらチャンネル登録もよろしくお願いします。時計の委託、アンティーウォッチマンがお送りしました。